はい、皆さんこんにちは。でさっきの、ね、動画でですね、前回の動画で本試験の解説をやると言いました。でいわゆる本試験って言いたいことがあるんだよねって申し上げました。言いたいことですよね。この言いたいことって一体何なのかってことですね。で今年の本試験だと特にこれが商標とか一章は顕著だったんだよね。で商標出たのは50条と商標的使用対応っていうのが出たわけでしょ。言いたいことは一体何かってことだよね。まず商標的使用対応ってどこの議論ですかね。まずはこれ考えてもらいたいんだけど、商標権侵害に対する抗弁なんだよね、もともとで生まれたと。だから現在はこれどこに書いてあるかというと26条の1項1項に書いてるよね。これ明文化されたんだよね。もともと抗弁だったんですよ。その抗弁たる商標的使用対応っていうのが審決取り消し訴訟の場でも言えるのか、ないしはそれ必要なのかっていうところを聞いたんでしょ。それをちゃんと書けるかっていうところがポイントになってるわけですよ。言えるかっていうところだけど、言えるっていう立場だったらどう書きますかね。商標的使用対応で、使用しないと利用人の使用がマークに強固に加担しないんだっていうんなら、まあ、そうなるでしょうね。でその一方で違うっていう立場だよね。やっぱし一つは商標的使用対応っていうのは商標権侵害抗弁であって、使用取り消し審判とは連関性がないよと書くのか、ないしは商標的使用対応ってどこで判断するんでしたっけ。侵害の場だよね。だったら裁判所がこれ専権官庁として判断することなんでしょ。それを行政庁と特許庁が分かるかっていうと結構難しいんではないですかってところもあるわけね。でそれを含めて自分の見解が書ければよかったわけですよ。まあ、それを書けたかっていうところが主権の言いたいことなんでしょうね。ここね、じゃあ遺書はどうかってことね。遺書はこれは特に2問目でしたって取られていただく、バックとした問題なんだけど、わざと産業財産権で保護する法律として、特許と商標があるけど別に遺書の存在意義はどこにあるかって聞いたんだね。産業財産権ではってわざと聞いてるのはなぜでしょうかね。言ってみたら特許というのは創作法ではないですか。遺書って創作という側面と、あと商標は協業法だよね。協業という側面があると、両側面があるにかかわらず特許で十分ではないですかというのが言いたいところなんではないですか。でにもかかわらず言いたいところがここでね、創作法という特許と協業法という商標があるのになぜ遺書ってものを設けなかったらいけなかったのかというのが言いたいところなんでしょ。言いたいところだよね。でそれを前提として書いた上で要件少し書いて、変更はなぜできないのかなってことを書くんでしょう。でうまくまとめなかったらいけないんだよね。これで50点になりますので、まとめ方がポイントですよね、ここはね。で、ザラザラっと書いちゃうと、たくさん書けるわけですよ。端的に書くんだったら、産業財産権では、創作法と協業法があるってまず書いちゃうんだよね。で、特に比較するのは、特許と比較した方が絶対これ書きやすいわけですよ。で、商標は協業法なんで、遺書とか別なんだって書いちゃうんだよね。で、そうなると、創作法として、なんで特許の他に遺書があるかって落とし込めるわけですよ。じゃあどう書くんですかね。産業の発達との関係が違うから別にあるんでしょって書くわけでしょ。だから登録要件としてこういう問題点があってって書くんだよね。さらに変更できるかって聞いたよね。変更できるか、一体商標から遺書に変更できますか。もちろんできるわけないではないですか。連図したように商標は協業法であって遺書は創作法であって対象が違うんだよね。だからできるわけないって書ければいいわけですよ。まあ、それが言いたいところなんでしょ。特にこれポイントは産業財産権法では大きな区切りを言っておりますので、まず前提として2つあるってことでどっちかを切っちゃうってところがこれ重要になってくるわけね。まあ、そうしないと文章は冗長になりますのでポイントついては問わならないってことになるからね。だから言いたいことっていうのをしっかりとこれまとめましょうっていうか把握しましょう。このためには択一の勉強をやらないとなかなか取れないだろうし、ないしは過去問の徹底解釈ってやっぱやってもらいたいのね。解析のね、これやっていなくて多分項目だけでとか答案ずっとやってってなかなか取れないっていうのはそこなんだろうな。多分昔はそういう試験だったんですよ。言いたいとこちゃんと上げて端的に書きましょうねっていう試験でありました。でそれが先の試験としてのトレンドってなってるのが遺書と商標ですよね。でその一方で未だにまだ担当式に近いのが特許となっておりますので、問わないパターンでちょっと違うんだっていうところを頭に入れて勉強してくださいってことになるからね。まあ、それを論文要請の完成講座っていうところでやっていこうかなと思っておりますので、もし時間のある方ね、ないしはこういうことを勉強したいって方は受けてもらえればいいかなと思っております。